粘るね。帰ってよし。あ、惜しい。お、あ、いった。おお。しかもキングでいったよ。ほら、いいいい。おおお。大丈夫、大丈夫。もうちょっとエア抜いたらわ。全然食ってないもん。うん。もう 0.5 だよ。VE だと 0.5 か 0.3 の方がいい。沢集合で。オーケー。よういったね。ここはもう勢いつけてバーっていかないと。ちょっと待って。後ろ持ってましょうか。ちょっと一回前出て切り返します。はい。はい、持ってますよ。下がります。
よし。いける気がしねえ。大丈夫。これをようノンストップで行きましたわ。いや、止まりましたよ。あ、また。止まってもすぐセルで。よし。よし。後ろいります？こんなニュートラルに入れなあかんでめんどくさい。ああ。ステップが当たるのか。よいしょ。よいしょ。うりゃ。うわ。ちょっと待ってね。ちょっと待ってね。せーの。よいしょ。よいしょ。また。うわ。ほいほいほい。うわ、蜘蛛の巣が。ケツが流れるんですよね。どっちでしたっけ？左かな？左ですね、これ。あ、こっちでもいいさ。